2月23日、祭日、午後はね、埼玉県羽生市の花の湯、天然温泉、花の湯の方にね、来て、お風呂でも使って、車がいっぱいでしたね。駐車場いっぱいでした。ゆっくりしようかななんてね、昼寝でもして風呂入ったらゆっくりしようかななんてね思ってますけど、中はちょっとね撮影できないと思いますんでね、この辺で、失礼しますけどね。はい、後でアップします。ありがとうございます。